ました。上野原駅やってきました。ちょっとまず上野原駅のマンホールカードもらおう。上野ありますよ。マンホールカードいただきました。もしかしてここにあるマンホールこれですか？これはいただけないですね。せっかくのマンホールが、ね、ここですね。まず駅がここでしょ。駅がここで、まず行くのは、まあ、とりあえず無垢の木と、この鶴島神明社と盛大寺行ってみましょう。上野原市島田地区、桂川周辺散策マップ。橋渡る？橋渡ります。ちょっと工場がすごいですよ。これどこにあるんですか、このマンホール。あれ、あっち消防だな。あ、これだ。あったあった、これだ。確かに同じだ。ありましたありました。駅からすぐ川。まさに川のそばの町だ。桂川って書いてあるよ。どうでございますか、この川。そして紅葉の山、紅葉の山々と川でございます。これが都会から近い上野原でしょうか。山に抱かれた町、それが上野原。でもここはさ、やっぱり一番川もあっていいよね。綺麗？なんで急にここで桃太郎なの？教えて桃太郎。桃太郎教えてよ。桃太郎発祥の地？誕生の地？何にもさ、説明書きがないから分かんないんだよね。桃太郎誕生の地って書いてあるけどさ、全然桃太郎感がないし、桃太郎誕生の地だけの上りがあってもね、せめて桃ぐらい作っといてくんないけどさ。いやいやいや、何も説明書きがねえよ。橋の下でしょ、確か一族が隠れたんだ。この辺だったよね。説明版あるのかな。確かその辺じゃなかったっけ。そこじゃない。そこだ。紅葉してるじゃん。が石碑あるよね。あの石碑だよね。うん、あっちじゃない。まあ、あの石碑だってことにしといてください。隠れの宮。昔は古い何かがあったけど。祠？祠があったんだ。ただいま上野原駅から散歩しております。駅降りてすぐ。こんなに田舎の風景が、おっと。ここに馬頭観音を発見しました。これは昔お寺あったんじゃない、なんかこんなの残ってないでしょ普通、うん、これすごいでしょ、これ昔の人の墓じゃないの。だってわからないんだもん、昔のことなんか誰もわからない、ね、ほら一応綺麗。みんな知らないでしょ昔のことなんて。知ってる？だから歴史ってみんな嘘だから。歴史って書き換えられてますから。本物の歴史なんて誰も知らないんだもん、生きてないから。だから知ってるのは言ってる縄文杉だけだって言ってるじゃん。縄文杉が喋れたらみんなわかるんだよ。こちらは薬師堂になります。こういう感じです、薬師堂。じゃあ鳴らしますか、とりあえず。あれ、ムクもだいぶ葉っぱ落ちてるよ、うん、これじゃん、うん、これか、ムク。なんだ、全然違う方歩いてたけど。これがムクか。すごい太い。パワーをください、ムクノキさん。鶴島のムクノキさん、パワーをください。すごいパワーだね、パワーがすごい。はあ、パワーをありがとう。ムクノキのパワー受け止めて。すごいな、樹齢700年だけあるな。私はずっと元気だよって言ってたよ、僕の木は、うん、だろうね。あなたのが先に死ぬんだよって言ってた、うん、
そんなこと言われちゃった僕の日から感じ取ったの。会話できるから。すごいな、すごい感じだな。階段がちょっとすごいな、最高。ちょっと昔の階段だから危ないよ。コケコケ階段だよ。コケコケ階段だこれ。よいしょ、やったー、振り向く絶景、絶景。このお寺がなんかさ、もうさ人がいないんだよね。残念ながら御朱印とかが何もないんですよ。御朱印ブームだからね。ちょっと住職がいない雰囲気があるんだよね。それが非常に残念。あったあったあった、すごい、確かにすごい、一応これだよ。あ、こんなねすごい神社あった、これだ。すごいイチョウですね、本当に。確かにすごいイチョウ。じゃあとりあえず神社お参りしていきますか。すごいイチョウですね、本当に大迫力ですね。すごいですよ、銀杏の匂い分かりますか。銀杏の匂いですが、幹周りすっごい太いよ。2本あったよ、2本。銀杏の匂いがすごいです。またまさにこれはイチョウの鳥居じゃないか。大迫力だな、これは。すごいよ、これ2本あって、本当に2本だよ。とりあえず手水は閉鎖なんで行きますよ。コケコケ階段ですけど、ここはそんな濡れてないから大丈夫じゃないですか。はい、いましたよと。じゃあお参りします。お願いします。里山の風景ですよ。これぞ里山ですよ。紅葉の美しい盛大寺やってきました。行きますか。どうですか紅葉、このどうですか、中から広がるこの景色、綺麗ですか。綺麗ですか。この手水がすごいですよね。シュンとした、これなんて言うんですか、このシュンとした杉ですか、これ。このシュンとしたこの杉ですか、これ。そしてモミジと、素晴らしいじゃないですか。静寂とモミジと、しばし美しい風景をご覧ください。そういうことで今日は上野原駅から散歩しました。まさに紅葉の絶景でした。この辺でお別れしたいと思います。さよなら。